いけねえ、みんなやっちまった。やろう、もうすぐこっち来るぜ。よし、何の番だ。いいとも、野郎の喉仏から赤い糸を引き出してあるから、あとは頼んだぜ。よし、
ここへ置きますよ。お連れしました。どうも。いや、こんばんは。どうもお呼びくださいましてありがとうございました。お客さんが今夜口開けでございますから、口開けはお安くすることになっております、はい。じゃあ、捕まらさせていただきます。ほら、立派なお体をなすっておいでになりますね。でございますね。なあ、お前も一杯やらんか。え、さようでございますか。どうもこれ。どうもこっちだ。どうもすいません。おすまん。少し飲みすぎたかな。になってから何年になる。そうですね、もうかれこれ20年ぐらいになるよ。はい、俺を弟子にしてくれんか。え、旦那さん。ご冗談じゃじゃ。それよりもこれお落としなさいましたよ。
あの時はすまなかった。貴様を切る気などはもうとなかった。ええ、そんなことはよく分かっておる。ただな、そのお前の勘というか、そういったものを試してみたかっただけだ。その勘っていうのはどっから出てくるんだ。どっからでございますかね。怖いですからね。その怖さって言いますか、もう少し重みいたしましょう。怖さが、旦那さんはいつ頃から海を患いなすったんでございます。情けねえ奴らだ。これだけ眼首揃えてまだ一の始末ができねえのか。それが噂以上に凄腕で。一は昔からのよしみで、必ず笹岡一家にわらじを脱ぐ。その命に片付けねえと、笹岡の縄張り奪うところか、逆にこっちが危なくなる。はい、どういうのいたのん。おい、いい気持ちになっちゃうの。ところでな、まだ名前を聞いてなかったな。世間の人たちは座頭の位置なんて呼んでくれてます。座頭の位置か。わしは矢吹健太郎だ。ありがとうございますか。ねえ、お前当てもなく旅をしてるわけじゃないだろう。もう以前ちょっと世話になった梶本さんの声、この面を出さなくちゃならないことになってます。で、旦那、しか当てはない。始まった。人の散財でちょっと遊ばせてもらおう。旦那ね、この足を叩いてもらいたい。旦那の手を入れてみて。お願いします。よし、こさあ、見ちゃいけませんよ旦那。ちょっとやってください。よし、行くぞ。どうか、もう一度やってみてくれ。うまいよ。これは筋がいいや。よし、出かけるぞ。どうしてあんな輩に狙われるんだ。全く見当がつきません。どうか習いましたか。行こう。
旦那、いい子は見つかりましたか。先に帰ってくれ。あの人も嫌いじゃないね。まあいらっしゃい。旦那の見立ての子はどなたで。いらっしゃい。お待たせしちまって。お泊まり。ここ初めて。ねえ、兄上、どうして負けてあげてくださらなかったんですの。沢田様はこの試合に勝ちさえすれば大馬回り役に引き立てられたはずですのに。私がお願いしたのになぜ。見よ、剣は俺の命だ。その剣を裏切ることはできん。剣のためなら妹はどうなってもいいとおっしゃるんですか。試合に取引を申し込むような男の嫁にならならん方がいい。兄上、この際だから言っておく。さだ、女に関してはとかく噂のある男だ。しかも相も変わらず悪所通いをしているそうだ。嘘です。沢田様に限ってそのような、兄上までが根も葉もないそのような。昨夜沢田が同輩の中岡と松田の二人を切って逐転した。妹を介して試合の取引をしたとからかわれて逆上してのことのようだが、悪いことに松田は死んだ。殿にはえらくご立腹でな、すぐにも上位打ちの追手を出せと言われる。それもお主に殿ご指名だ。妹ごと沢田の噂はわしも聞いておる。辛いだろうが何事も上位だ。言ってくれるな。ください。沢田様と共に余は国を去ります。もう二度とは戻らぬつもりです。どうぞ私のことはお忘れください。さようなら兄上様。美代、帰ろう。
70両。そんなにか。何しろお連れいただいたご浪人さんに50両、それから衣装代に15両、それから食事代に5両。何しろあの子はうちでもとびっきりの売れっ子ですからね。その話はこっちで肩代わりさせてもらいましょう。どういうことだ。旦那、先ほどはうちの若い者がご無礼を働きまして申し訳ございません。旦那ほどの腕前なら70両売れ。お主は。ええ、芦屋の川向こうの利根崎一家の友蔵と申しやすか。ぜひ旦那に2、3日だけでよろしいんですがご投入いただけましたら。用心棒ってわけか。まあ早い話が。いいだろう。そうでございますか。先生、それじゃどうぞごゆっくりお楽しみなすって、金はすぐにでも届けさせます。兄上。兄上。兄上がどうしたんだ。あの、見よ。見よ。今この主と話をつけてきた。何ももう心配することはいらん。さあ来い。おいで。大丈夫でございますよ。十里四方はこちらの島内。会場一本回りゃ明日にでも二人並べてお目にかけます。驚かせやがるぜ、まったく。こんなところで出かしたな。死ぬ気かい。見よ、死んじゃいけない。おめえにはまだまだ稼いでもらわなくちゃな。あいつ目が見えなかったようだぜ。なんですけど、そうですね、はあ、そうかもしれないな。旦那、考えたことありますか。
考えたくないな。むしろ明日などない方がいいかもしれん。ケイチ、こっち来て飲まんか。はい。じゃあまたいただきます。雨が落ちました。恐れ入りました。一晩でこんなに覚えられちまっちゃ長いこと苦労してた甲斐があるよね。恐れ入りが一、ありがとう。はあ、旦那、明日晴れますよ。ございます。そうすか、どうもご親切にありがとうございました。お、ごめんくださいまし。アマさん、うちはあんま呼んでないんですけどね。おい、どうした。いや、おめえ知ってるか。こんな知るわけねえじゃねえか。いっつぁん、よく来ておくんなすったな。待ってたんだよ。何をマンマンしてるんだよ。好きでも持ってきて、よく来てもらってるんだよ。
久しぶりでございました。さあ、これ連れてきます。どうぞ。いつもは話をしてるいっちゃんが来てくれたんだ。すぐ酒の支度をしろよ。さあさあ、こちらでございます。どうぞ。おい、お連れしました。おお、山田、本当に結構な家でございました。半月ぶりに赤尾さんかる落とさせてもらいまして、本当にありがとうございました。だいだった。家を落とすんじゃねえぞ。後でおめえたちが入って、いっちゃんの赤尾二三杯カーッと飲ましてもらうんだ。あんな赤飲んじゃいけませんよ。あんなもん飲むってと目玉がぐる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 回って悪酔いしますよ。いっちゃん、こいつはね、焼き切って野郎だよ。これからお前さんにつけるから、足腰でも何でも揉ましてやるよ。よろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いいたします。さあ、一杯行く。どうせやね。それにしても親分さん、随分古文集がお増えになりましたね。何か揉め事でもあるんでございますか。ほら、いっつぁんも知っての通り、俺はもともとこの血を流すってことが大嫌いなんだよ。しかしな、どうかするとひょっとなるかもしれねえんだよ。俺はな、この島内の端っこに利根崎一家ってのがあってな、元はもうガキだったがな、力をちっとばかり力ができてきて、俺んとこの島内を狙ってやるんだよ。俺の島内なんかちっとばかり荒らされたってどうってことねえんだ。しかしな、島内の片井の衆に迷惑をかけるな、俺にはどうにも我慢ができねえんだ。オペをつけ狙ってたな、利根崎一家の連中か。親分はあんな風に穏やかに言ってますがね、今日も兄貴が利根崎一家に話し合いに行ったんですよ。話も何にもなるしね。兄貴はナマスのように切り刻まれて、ございますな。もう先生さえいてくださりゃ、こちとら百人力で。早くやろう。俺には俺でやらなくちゃならんことがある。ところで妹の方はどうだ。それはもうちゃんと手を打ってます。先生のご返事と引き換えぐれには。確かだな。ただつきましては、あっちには一人化け物がいやしてね。化け物。なるほど、化け物か。そうか、世話になった
親分のところにわらじを脱ぐと言ってたっけな。ご存知だったんで、そいつはありがてえや。じゃあバッサリやっていただきますね。断る。え？切れん。一だけは切れん。へえ、そうですかね。おう、へい。おめえさっき何か言いかけてやめたな。え？その沢田のなんとかって、この宿じゃあんまり見かけねえ野郎の居所が。スケはどうなんで。久しぶりだな、矢口さん。どうしたその目は。藩随一の使い手も落ちぶれたもんだ。見よ。見よか。見よ。何言ってんだい。やぶから棒に入ってきたりして。ミオの居場所知ってるか。ごめん。いらっしゃいませ。どうぞ上がんなさって。あの相方さんは？この店にお美代という女はいるか。あ、お美代さんなら。あのお美代さんね、ちょっと今いないです。昨日から。すまん。百両貸してもらえんか。百両。その代わり先生、座頭一茶間違いなく。そうなんだよ。ゆうべほらお前さんが嫌がってさ、ほっぽり出してくれて頼んだあの男が持ってきたんだから。よっぽどお前さんに惚れてんだね。
しばらくだったな。旦那。
やむなく叩き切った発信殺しの罪で御用上賃に追われる座頭一。運悪く捕らえられたその時、一杯の水を汲んでくれた若者がいた。若者の情けに打たれた一はついに業を破って添い遂げられぬ恋のために仕込み杖を振るう。次回、新座頭一、牢破り急ぎ旅にご期待ください。